ゃんじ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 ゃん。一口なす。塩、醤油、調味料、酒でみました。上には取れたみょうがをもってこいです。と何とも言えない。ちょっと一口食べてみましょう。どうですか、この出来栄え。おいしい。いただきました。それではまた。